U72W クリップアリオエアコンのフィルターが最近のクリーンフィルターではなくスポンジの網のようなフィルターになっています。しばらくフィルターの点検をしていないので確認してみると網が劣化してなくなっていました。とりあえず取り付け周辺を掃除して部品注文。今回は純正より少し安い社外品にしてみました。購入したのは PMC パシフィック工業のエアフィルター。エアコンフィルターは運転席ブレーキペダルの上の奥にあります。手探りで外します。純正品と同じ形です。取り付けします。取り付けの爪部は見えないので手探りになります。はまりました。
エアコンフィルター交換作業完了。ご視聴いただきありがとうございました。